こんばんは。ホグワーツレガシー続きやっていきたいと思います。今回は3本のほうきでシローナと話すっていうやつをやりたいと思います。あ、シローナってここの女店主のことか。よく来たね。こんばんは。ライアンさん、トロールの襲撃の時助けてくれたお礼を改めてしたかったんです。シローナでいいよ。力になれてよかった。あのろくでなしどもか。あなたとお友達がここにいてくれてよかった。よかったです。あの日ここでゴブリンと話してましたね。ああ、彼はロドモク。友達だよ。それはよかったです。なぜゴブリンを信用するんですか。親しくしてるように見えました。古い知り合いだよ。学生時代に出会ったんだ。店を買うずっと前に。その時はまだ友達とは言えなかった。魔法族への不信感が強くて。でも今は友達。そうだよ。何ヶ月か前に来てくれたんだ。それが数年ぶりの出会いだった。でもすぐに私が分かったみたい。私は魔法使いじゃなくて魔女だって気づけない同級生もいるくらいだから、それだけでいいのさ。ランロクやその支持者とは違うゴブリンもいる。ロドゴクは私たちと同じぐらい今起きてることを心配してるんだ。それなら彼と話がしたいです。特にランロクのこと。どこを探せば。あの噂を気にしてるんだね。ランロクがあのルックウッドと手を組んでるって話。そうです。ここにいなければホックスヘッドで商売してるんじゃないかな。信頼できる金属商人だよ。私と話したって伝えて。今はきっと魔法使いを警戒してるはず。あなたみたいな若い子でも。とはいえ、ランロクを阻止するための情報を探してるなら、きっとロドゴクは力になってくれる。ランロクとルックウッドについて聞いてることは？ランロクとルックウッドが何をしてるか聞いてます？いや、不安定な協力関係にあるらしいってことくらいだね。魔法使いとゴブリンが仲良くなるだけでも珍しいのに、あの二人が？きっとお互い相手が持つ何かを狙ってるんだと思う。とはいえ、あれは相当の蛇みたいなもの。企みを阻止するなら両方まとめて倒さないとね。ルックウッドが気がかりですか。この前は平然と対処してましたね。彼らが怖くないんですか。弱い者いじめをする奴らだよ。当然さ、絶対に許さないし、私の友達を追い回すのもやめてもらう。誤解しないでね。あれは危険だ。迂闊に手は出せない。でもチャンスがあれば思い知らせてあげないと。私たちはお互いに支え合ってるってことを。ありがとう。ありがとう、シローナ。ロドゴクを見つけたらよろしく伝えておいて。そんなに強い敵がいるなんて何があったか知らないけど、お願いだ。気をつけてね。もう誰が誰やら分かんないよ。名前がいっぱい出てきすぎ。ランロクっていうのはあの一番最初の方にも出てきてた悪いゴブリンってことだよね。いや、外で会えるなんて嬉しいよ。誰？こちらこそ。誰なの？誰だか分かんないんだけど。あ、中入るのか。すり抜けちゃった。ようこそホックスヘッドへ。空いてる席へどうぞ。はい、どうも。ロドゴク、シローナがここにいるだろうって。シローナが？何か情報をもらったのか。いえ、あなたと話したくて来たんです。ランロクのことで。思い出した。三本のほうき、トロールが襲撃した日、奴が狙っている生徒はお前か。そうです。それでランロクたちの目的を知りたくて。先手を取れますから。仮に知っているとして、お前を信用する理由は？確かにね、シローナは信じてくれました。あなたがそんな人だとは。シローナは信じてくれてますし、僕たちの利益は一致するだろうって。そうか、シローナが信用しているならいいだろう。私は互いの役に立つことを知っているかもしれない。ランロクが作戦を打ち明けるよう仕向ける方法だ。聞きますよ。数年前、凶悪な魔女が聖なるゴブリンの遺物を盗んだ。今は奴の石棺の中にあるらしい。それも魔法族しか入れない墓所だ。ランロクと私は
遥か昔に仲違いした。この異物があれば溝が埋まるかもしれない。仲直りできるってこと？異物を取り返します。じゃあ蘭六の計画を教えるって約束してくれるなら異物を取り返します。互いを信用しなければ、私はお前が異物を持ち逃げしないこと、お前は私が情報を教えること、必要な材料を集め魔女の墓所の近くまで会いに来てくれ。そもそも魔法使いと魔女の違いって何ですか？お互い魔法が使えるっていうことじゃないの？中通るの？レベリオ。あ、ここにドアがあった。別に何か仕掛けがあるわけじゃなく、ただドアがあっただけだった。で、魔女の墓の近くでドドゴクと会うはいいけど、なんか必要な材料がどのこうの言ってたけど、何も持っていかなくていいのかな。この中ほうき使えないからね、大変。何？レベリオ。ああ、こいつか。なんか響いたなと思ったんだよね、ブルブルみたいな。準備できました。うん、時間は無駄にできない。回収する異物って何ですか？アートコットの兜という貴重な家宝だ。収集家気取りの魔女は兜を飾りとして買った。ゴブリンに与えた苦痛など気にも留めなかったのだ。ゴブリンたちはあらゆるものの正当な所有者はそれを作ったものとしている。魔法族の考えは違う。ゴブリンと一度でも協力できたなんて。種族間の違いは数えきれない。そのようですね。奇妙に聞こえるかもしれんが、乗り越えられない違いばかりではないはずだ。だから今日私はお前と共にこの墓へ来ているのだ。敵がいるのか。赤い印がついてるんだけど、これは関係ないのかな。いい夜ですね。お城も綺麗に見えるし。失礼。ウィゲンウェルド薬を使わずに戦いを完了する。ああ、私がやっちゃったからか。ほい、当たらないんだけど。あ、闇の野犬を倒すなんてのあるんだ。さ、着いたぞ。魔女の墓所だ。なんだか不気味なところですね。レベリオ。無事に兜を回収できるよう祈ろう。杖持ちだ。ことは有利に進むだろう。さて、出発前に聞きたいことはあるか？その兜の何が特別なんですか？その兜の何がそんなにすごいんです？アートコットの兜はゴブリン族が団結していた時代に作られたと言われている。歴史に名高い一品だ。アートコットの兜は我々に誇りをもたらしたが、奪われてからは違うものとなってしまった。失われたもの、魔法族に奪われた全てのものの象徴だ。取り戻せばゴブリンの種族にとっての救いは大きなものだ。蘭六もな。感謝してあまりあることだろう。蘭六がルックウッドと協力している理由を知ってますか？蘭六とルックウッドが共謀しているようです。一体どうしてでしょう？私もそう聞いている。闇の心を持つ者同士は結託しても本心の全ては明かさない。あくまで想像だが、彼らの同盟は不安定でかなり脆いと見た。私たちはそうではない
と願おう。墓で何かに出くわす可能性は？その墓で何かが待ち受けてたりはしませんよね。闇の魔女の墓だからな。もしかしたら闇の守護者がいるかもしれない。亡者と呼ばれるものが。亡者とは闇と霊気にはびこる不浄な生き物だ。奴らを倒すには光や力、そして特に火が効く。行ってきます。全て分かった気がします。実り多き同盟ならばいいな。再度幸運を祈ろう。私はここに残り吉報を待たせてもらう。気をつけていくんだぞ。ちょっとこのスロット変えとこうかな。火が効くとかね、なんか言ってるから。よし、収集家の洞窟入りましょう。墓にある兜を見つける。うわ、自動で点灯するよ。センサーですか。あれつけた方がいいのか。なんだっけ、ルーモスだっけ。ルーカスだかルーモスだか。ルーモス、ルーモスだ。あら、何閉まってる。閉まってる。あああああ、連れてきちゃったよ。おいおいおい、面白い。ああ、2匹になったってこと？わ、あ、そっか。これ一旦消さなきゃいけないんだ。ここで一旦やめて。ルーモス。で連れていくと。懐かしいな。何？何が？何に驚いたの？分かんないんだけど。ああ、何？下走ってるやつのことを言ってんのかな？え、ちょっと待って。あ？ああ。ちゃんと一応下に地図が、ミニ地図みたいなのがあるから、それ見てね。行けば大丈夫のはず。これは魔女の墓じゃない。もっと先に進もう。魔女の墓じゃない。何？ルーモス。あとどこにいる？これ何だった？開かないの？開かないの？開かないんだ。あと一匹どこだ？ルーモス。どっかにいました？おい、ネズミ。何なのここ。めちゃくちゃガタガタ言ってんだけど。何すればいいんだろうね。コンフリンゴレビオーソエクスペリアームコンフリンゴ。呪文でドアを開けられるかも。呪文でドアを開けられるかも。え、レビオーソ。なんだこれ。ビンガーディアムレビオーソ。どういうこと？魔法で。全然ダメなんですけど。アクション。あ、開いたんだけど。近すぎたってことか、私が。なるほどな。ルーモス。
どんくらい長いんだろうね。誰かいる感じがする。やめてください、そういうこと言うの。誰かいる感じとかやめて。いるじゃん。いや、ガリガリだ。あー、ちょっと待って、これ効かねえわ。ちょっと、どれだ。わー、言うて。あー、キャー、コンフリング、キャー、うわー、エクスペリアームとかあんま効かねえな。コンフリングぐらいしか効かないんだけど。しかしちょっと、あれ、ちょっと待って、エクスペリアームコンフリング、いや大変なんだけど。そんな炎系の呪文って2つしかなかったんだっけ。わかんないけど、まあ先進もう。ちょっと待って、このスロットにそもそもさ、ちょっとあれつけた方がいいんじゃない？ルーモス。これを、ここに入れて、で、ここのやつ、何があったんだっけ？これだったっけ？これにしとこうか。あれ？コンフリンゴと、エクスペリアームス。インセンディオ。ここにはまってないのがこれか。ここにインセンディオ入れとこうか。これでいいかな。ルーモス、なになになに、あ、いたのか、まだ。はあ、なにこれ、勇者の剣みたいな。あ、ここにもあれか、はめんのか。 あそこにいるいるいる。これ何？あ、ここにもいる。え？動力を見つけられれば動かせそうな気がするんだけど。ここ何？あそこにもなんか蝶々見えたんだけどな。あれはどうすればいいんだろう。動力、あれ、これ違うの。ルーモス、あれ、あ、あっちにはまったのか。え、ガの印がある。ドアと同じものだ。あー、で、あとあいつってこと。あいつどうすればいいんだ。ちょっと待って、これはさ、ここにしなきゃいけないんじゃない？ルーモス、まず、この蝶々来ないかな。ガだった。あれあれ、一匹でいいの？これを何とかする、何とかできないのか、これ。あれ？これ何とかできないのかな。あー、なんだっけ。あれが必要だな、多分。ここのところに、こう、これじゃない？あれ、全然違う。あれ？違うな。デパルソだった。おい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 、早く早く。んで、ルーモス。ルーモスで。
なかなか頭使うね。誰だ、4とか落としてたのか。なに、ちょっと広いとこあると怖いんだよな。吊るされてるのは何だろう。吊るされてる、あー、吊るされてるのは危なそうなの。ちょっと待ってね、なんか仕掛けがあったり。そこなんだっけ、何するんだっけ。すぐ忘れちゃう。何？何の音？何の音なの？ガーディアムレディオーサ。はっきりと、ウィンガーディアムレビオーサって。コレクション、ああそれだけなのですか、この部屋は。この吊るされてるのがどうたらこうたら言ってたけど、なんでもねえな。なんだろう。レビオーサ、レパロ、違う、レバルト。降りる、それしかないみたい。あ、降りるの。あ、ここって他にあ、ないのか。そうなんだ。あ、行き止まりってこと。そうなんだ。こっちからは開かないな。あ、そうなんだ、開かないんだ。あれつ、あ、道があるはずなのにないってこと、ここ。え、壊せない、壊せない、下に行くしかない。じゃあ行きますか。これ行け、飛ばないの。うわ、何ここ、水。びしょ濡れじゃないか。うん、また広い、広い。ああ、またか。デパルソで燃えてる、燃えてて、別、あ、ちょっと待って、やめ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 て、どこだ。あー、やめて。デパルソで、なに、デパルソって何、インセンティオ。ちょっと、いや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 、もう一回無理。ちょっと待って、あー、いや、そばに来すぎ。ちょっと何をすればいいのかがわからない。何、あちこちから来るんだけど。デパルソで燃えてる別の敵を別の敵にぶつけるってどうやってやんの。デパルソって何、デパルソってどれ。コンフリーゴだ、これはインセンディオだ。え、全然近くないちょっと全然近くない。ちょっとそんなあれはできないんだけど、私器用じゃないからちょっと待ってちゃんと読めもしないし、ちゃんとできもしないんだけど、勘弁して。だいたいさ、そんな呪文持ってたっけあれ待って、呪文ってそんなにあります。あれ、何、なんてやつだった。あ、これ
デパルソ、もうよくわかんねえもうよくわかんないよ。で何すんだったっけね。デパルソってこれ、ああ降りろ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 、いけねえいけねえ、あ違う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 、やめてくれ。ちょっと上がれないの、え、ちょっとどういうこと、あこっちか、嘘だろって、これはさらに複雑みたい。おいおい上がれないんだけど、どういうことなんだ、さらに複雑ってどういうこと、上がれないんだけどどういう意味なんだ、絶対に上がれない、ちょっと待って、どうすればいいんだよこんなの。ルーモス、だいたいこれをさはめるところってどこにあんの、お2匹くっついちゃってるもんね。あ、ここか。え？違う。あれ？扉ってどこにあんの？扉がわからない。あ、この上にあるってことか。あ、あそこだね。あそこに行くにはどうすりゃいいんだっていう。ちょっとお待ちなさいよ。全然わかんないんだけど。これ何なんだろうね。何でもない。え、何？すいません。すいません。いろんなものを壊してしまいました。え、なんか、すごいことになってるけど。乗らなくていいってことかな？乗らないで、ルーモス。乗らずに、乗らずにってことかな？戻っちゃうね、戻っちゃったら意味ないな、お前が外れてどうすんの、これどうしようかな、わかんねえ、マジでわかんねえ、あーこの側こでもここにもあるんだよな、でここにもあるんだけど、なんでだ、あ火が灯った、ルーモス、いやそんなことないか、でも火が灯って別にないか、別にないわ、もう一回やってみるか、じゃあプロテコ、違うよルーモス、来た来た、なんかここ上がってたんだけど一緒に、え、どういうこと、今一緒上がってるのを私は見たんですが、やっぱりこいつだけ戻っちゃうわ、え待ってちょっと待って、ここ上がってたんだけどなんで、ほら、あ、どういうこと、戻ってっちゃうもんね、どうすりゃいいんだか、ルーモス、あさらに上がるんかい、もうレベリオ2段階ってことかい、なんじゃそりゃ、上がれ、これでいいわけね、 あそれでそこにいるやつも高くなるから取ってこれるよ的な、
で、あと1個は？あ、ここだ。てか、一瞬あっちになんか道あったような気がするから見てこようか。ベルド薬はいっぱい持ってます。しかもほとんど使わないからね。魔女の眠る場所か。ロドゴクの話だと兜は棺の中だっけ。やばい、絶対出てくるじゃん誰か。だっていっぱいなんか投げられそうなものを置いてあるし。やだ。アッシュワインダーの死体、同胞が兜を持ち去ったんだ。ロドゴクは気に入らないだろうな。なるほどな、この人まだなんか死にたてほやほやみたいな。え、こんなところに来て。スロットがいっぱいとか。しょうがない。ロドゴクに見せよう。何？印象リングって何？この扉何か仕掛けがありそう。ロドゴク。ロドゴク、石棺は荒らされてました。兜はなくて、アッシュワインダーが死んでただけでした。先を越されたか。これ以上ルックウッドがランロクに恩を売る前に何としても手に入れなければ。奴らの野営地を近くで見かけた。悪いが一人で行ってくれ。私はもう戦える体じゃない。協力が必要かも。わかりました、向かいます。戦えないんでしょ。今から行きます。時間は無駄にできない。ルックウッドより先に兜を手に入れろ。さもないとランロクに対抗できるチャンスを失ってしまう。あのような異物が腐った泥棒どもの支柱にあるとはな。アッシュワインダーって誰だろう。盗賊から兜を取り戻す。なんか聞こえますけど。ちょっと待って、なんかもうすでにいた攻撃してきてるよ。え、何がいるのあれ。あー、なんだっけ。このスケは絶対に払わせる。エルンペントよ。何、守ってばかりいるか。なんだこいつ。やばいやばい。お魚がいっぱい。
で、ここのどこに何があるって？トロールの鼻くそ。レベリオ。なんもないよ。兜を取り返すって、あそこ？めっちゃ魚が移動してる。ビチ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 。ルーモス。え、ルーモス。やった。え？ちょっと待って、また来たんだけど。ルックウッドのために。なんだって？どけこ貧弱の。お前のようなやつはすぐへばる。このツケは絶対に払わせる。ああ、セバスチャンがこのことを聞いたら驚くだろうな。チャレンジ、チャレンジになんちゃらかんちゃら。ロドゴクに兜を返す。加速してない時との差がえぐいんだけど。どこにいんの？中はかなり暗そう。でも負けたりしない。奴らから兜を取り戻しました。よくやった。ランロクは感心するだろう。この兜の輝きときたら想像以上じゃないか。このエッチング、側面の曲線、実に素晴らしい。見事ですね。ただの兜では。失礼。とても綺麗ですね。取り戻したかったわけです。そのためなら殺しも厭わないゴブリンもいるのだ。盗賊は命拾いしたな。ええ、そうならなくてよかったです。ありがとう。これでランロクの信頼を得られる。すぐ届けよう。気がそれて捜索の手も止まるかもしれない。捜索って？ああ、まだはっきりしたことはわからん。お前にはとても感心したぞ、友よ。信頼してよかった。また話そう。協定のことはひとまず伏せておく方がいい。私たちの目的が一致していると信じる者は少ない。ということで、兜を取り返したということで、今回はここまでにしたいと思います。時間ができたら3本の放棄に寄ってくれない？ご視聴いただきありがとうございました。次回も見ていただけると嬉しいです。それではまた。